ウッドデッキ Q&A。 ウッドデッキの手すりにプランターを吊るしても大丈夫ですか？一級建築士のよっちゃんです。社長のカリアです。二人で疑問にお答えします。既製品のウッドデッキの手すりだとプランターをかけるのにも重量制限があるんですが、このウッドデッキはとても丈夫そうなので重いプランターを引っ掛けても大丈夫そうですね。はい、このデッキ材のこの床の下の部分をちょっと見てもらうと分かるんですけれども、塚柱、このコンクリートの四角いところに乗っかっているところの基礎のところですね。この塚柱と手すりの柱が同じ材料で一直線に一本ものなんですね。ですからこれ切れてないのでものすごく強度があるんですよ。ですからここに重いものをいくら吊るしても、まあ、お布団なんかも重いお布団を干しても全く壊れることがないというような、そういう設計で作られています。ご視聴ありがとうございました。たくさんの施工事例がございますので、ガーデンリノベーションのサイトを PC は左上、スマホは右上のバナーをクリックしてご覧ください。ホームページのアドレスはこちらです。 hastings-classic.com で検索してください。フリーダイヤル0120-041301、お電話お待ちしております。